パーマウントの異音の原因分かりました。これですね。これがこのスプリングのお皿に干渉して音が鳴ってたんですね。これもっとひどいですよ。これもうえぐれちゃってますよね。これはひどいですよ。あとこれ初めからこうなってました。このアッパーマウントはアッパーマウントの形したゴミですわ。これひどいわ。とまあこんな感じでした。